れ。修行の成果の見せ場。大変だ。急いで村人を
先行よ、音走る。俺に耐えられるか。わしにもまだまだ先がありそうじゃな。俺に耐えられるか。やるな。やるな。負けるわけにはいかん。の者の剣となれ。甘いんだよ。
熱の炎で全てを飲み込め。手応えありですな。